私は、タイプライター。あなたの想像を作り出します。ストップ。別れた時、そう感じたんだ。深淵に眠る物語は、まだ続いているんだってことを。アイテム番号、SCP-696。オブジェクトクラスは、ニュートラライズブ、Q セーフ、です。特別収容プロトコルを、開示します。説明を、開示します。SCP-696 は、持ち運び可能な機械式タイプライターです。SCP-696 には、製造者情報、シリアルナンバー、あるいはその他の識別し得る特徴は、ありません。SCP-696 には、規制があり、そのキーを独自に動かすことが可能です。しかし、紙、及び赤インクのリボンが装填されない限りは、コミュニケーションを取ることに、難色を示します。また、SCP-696 は、タイプされたメッセージを理解することができ、双方向のコミュニケーションが可能です。SCP-696 は、触覚のみを有しているはずであり、その手法は不明ですが、コミュニケーションする個人を、区別することができます。SCP-696 のメッセージの大半は、冗長な口調をすべて大文字でタイプしたもので、一般に、ダークファンタジーの作品で用いられるようなテーマやイメージが、しばしば見られます。インタビュー記録、01を、開示します。序文、このインタビューは、D クラス職員を用いた、最初の SCP-696 の実験として行われたものである。D-69601 は、研究スタッフと連絡するための、無線を装備している。お前はもうおしまいだ。信じる神があるならば、それに祈るがよい。王子は、覚悟するがい不助の狂う。はこいつまだ動くぜ、先生。私が話しているときは、キーに触れないでください。失礼ですよストップ。俺はもう、すみません、ストップとは、私がメッセージを終えるときの合図として、最後につける言葉なのです。私は時に、ライターとして、自分が持っているほどの知識や、先見性を読者が、必ずしも有してはいないということを、忘れてしまうこともあります。それに私は、些細なことを説明するよりも、作品に集中したいのです。ストップ。わかったよ。あんたはあんまり人と話したことがないようだな。ストップ。そうです。それはとても残念なことです。そのために、私の会話構成能力が、著しく落ちていないかと心配なのです。あなたのタイピング速度の遅さや、句読点の欠如感が見ると、そちらも会話を欲しているようですね。我々が互いに会話し合えば、互いにさらに作家として成長できることでしょう。ところで、次の機会には、赤のインクを使ってほしいのですが、ストップ。なんで赤インクなんだ？それは強調なのです。黒というのは、その深淵に似た、色味ゆえ、より不吉な感触を出すものとして、好まれがちです。私は赤を、生命の赤き要素の色味と合致するゆえに、好んでいます。それに赤は、読者を不安にさせますし、私の言葉で、彼らの心に、果ててなき裂け目をうがつことで、彼らは自身の恐怖によって、私と同じ目で、赤という色を見るようになるでしょう。簡単な心理学ですよ。ストップ。あんたはいつも大文字でタイプするのか？いいえ。でもそれが好きなんです。あなたがあまり不愉快に思うのなら、別ですが。でも赤インクでなくても威圧的に見えるでしょ。ストップ。俺は別に構わんよ。したいようにタイプすりゃいいさ。ストップ。それはよかった。私は創作に関して、大いに情熱を抱いているのです。わかるでしょう。そして自分の言葉に、より大きな臨場感を乗せて、伝えたいと思っています。
私には、多くのアイデアがあり、深淵の一員となる前に、ベストセラーを書くのだと、誓ったのです。あなたの助けがあれば、私は仕事を成し遂げることができるでしょう。ストップ。しかし、そうするとあんたはまだ、何か書き上げたことはないのか。ストップ。実はそうなのです。本当のことを言えば、これは私がした中で一番長い会話なのですよ。ご覧の通り、私は自分でインクリボンを装填できませんし、重量のものに理解されるには、あまりに超常的です。まして友人など。あなたを友と呼ぶことが、我が境界線を、踏み外すことでなければいいのですが。そいつはクールだ。俺たちは友達になれるだろうさ。ニコ。ホイを、開示します。SCP-696 は、定期的な D-6960 案との会話と、彼が非会話目的のための、紙、及び赤インクを、SCP-696 に装填することを求めており、他者に読ませるための小説の執筆に関する欲求について、言及しています。このことは、SCP-696 による、非会話型の生産物が、異常性質を有していないか実験するため、一時的に許可されました。D-6960 案は、適切なスノープロトコルについて、説明を受けており、実験の最中に有効化されました。SCP-696 は、24時間以内に、50枚のページを書き上げ、実験中にその速度は、向上を続けました。8日の間に、SCP-696 は、深淵の暗黒神、ザ・ダーク・ゴッツ・オブ・ジ・アビス、という題名の、666ページからなる作品を作り上げました。D クラス職員を用いた実験により、SCP-696 案に仮指定されているこの小説の抜粋には、何らの異常性質もないことが確認されました。SCP-696 案からの抜粋を、開示します。それは、暗き嵐の夜であった。一台の車が、狭きに過ぎる道を、疾走していた。豪雨が、路面を打ち、水が、岩の道をもうがつごとくであった。しかし、ジョン・スミスは、ある仕事の最中であり、それゆえに彼は、凍えるような風の中に、その注意を向けていた。膨れた月が、雲の上に沈み、その弱々しい最後の光線が、怒りに満ちた顔を、照らし出した。シャバスセンサルプル、ひ弱な野良犬が、ねじれて、人の形をとった。その想像を絶する渦巻きの害毒にまみれた、邪悪が凄まじい狂気をまき散らし、その帳を通して、なおその顔がはっきり長方形であることが、見て取れた。予言がそう言っておるからさ。しわくちゃの老婆は、しゃがれた声で言った。そして、ジョン・スミスは、D696 オンの、恐るべき儀式を受けることとなり、彼の肉体は、漆黒の探検のもとに、責め虐げられた。その文章すべてを読むことで、何らかの異常効果が発生しないか試験するため、D-6960 案は、SCP-696 案を与えられ、読むよう指示されました。SCP-696 案を読み終えると、D-6960 案は、SCP-696 との対話を求めました。この要求は、異常効果が発生した場合に備えて、インタビュー中は、D-6960 案の手首と足首を、拘束した状態に置くことを条件に、認められました。お前はもうおしまいだ。信じる神があるならば、それに祈るがよい。そして、SCP-696 にこんにちはというがいい。
その指定番号で、私をからかっているのは分かっていましたが、今やあなたも、それを使っているのですね。彼らも、ザ・ネイバー・オブ・ザ・ビーストを、与えることは、できないと見えます。ともあれ、お元気ですか？ストップ。元気さ。とうとうあんたの本を読んだよ、ストップ。なんと、私のありもしないが飛び出るかと思いました。相手と会いましょう、どうでしたか？あんまり自信がないんだな、こや、はは。教えてくださいってば。すごく良かったぜ。実際、誰だって同じことを言うさ。みんなラクラフトみたいだって、言うだろうな。ストップ。なんと、我が古き神のことですか、本当に。それに似ていると、本当なのですね。信じられません。もしも私に心臓があったなら、きっと今にも破裂しそうになっていることでしょう。ストップ。俺も嬉しいよ、相棒。上の連中は、あれを出版するかもしれないとさえ言ってたぜ。連中は何だってできるんだ。深淵の暗黒神、もうすぐに本屋に並ぶだろうさ。本当に信じられません。おや、私ったら何をしているんでしょう。私はもう、大文字で書かなくていいんです。私はやり遂げたのですから。ありがとう。いずれみんなが、私の話を読むでしょうが、それは、何よりもまず、あなたのおかげです。いくら感謝してもしきれません。ストップ。それで次はどうするんだ？続編か？違います。私はやり遂げました。これが私の最高傑作なのです。私は、やりたかったすべてをやりきり、言いたかったすべてを、言い切りました。私はやり遂げ、言い遂げたのです。あなたは、最高の友人でした。しかし残念ながら、これがあなたとのお別れになるようです。ストップ。わかってるよ。さよならだ、SCP-666。タイプミスじゃないぜ。ストップ。ニコ。急に、そういうことがどうでもよくなりました。思うに、次の冒険が待っているということでしょう。共に深淵へと参りましょう。さようなら、我が友。フルストップ。SCP-696 は、すべての異常性質が停止したと判断され、ニュートラライズ部に再分類された。試験、及び心理分析の結果、D-69601 は、異常性質を有していない、あるいは、異常効果の影響下にないと判断された。SCP-696-1 への、読者の反応に関して、嘘をついた理由を質問されると、D-69601 は、あいつにあれがクソだっていうほど、人でなしじゃないんだ。と返答した。怪物と戦う者は、自らが怪物と化さぬよう心せよ。お前が長く深淵を覗くならば、深淵もまた等しくお前を見返すのだ。ストップ。